乾杯。これからよ。はい、今近藤さんがああいう前にビデオストップで乾杯。2本目いきます。乾杯乾杯。でかい。何が違うか。で、この安全管理の場合、私の前担当があったんですで、その結論的に言うと、運転席から入ります。トラックがありますね。お父さんの話だと、これ、マジだった。